大地僕を理解してくれる愛を言葉では言い表せないぐらい大切に思っています。これまでいろいろなことがありました。これからも楽しいことだけじゃなく辛いこともあると思うけど、二人で乗り越えていこうね。大好きな愛が一生笑顔でいられるよう僕が守っていきます。これからも二人で幸せな家庭を築いていきましょう。お願いします。2015年3月4日、愛。